おはようございます。今日はですね、釧路空港からなんと車で約20分で行けるフィンランドと呼ばれる新しいザ・サウナ監修したベベさんが作っためっちゃいいサウナがあるらしいんで行ってきたいと思います。でちなみにですね、千葉県からお友達のつぐが遊びに来てます。ました。つぐと一緒に行ってきます。行くぞ。はい、キエロサウナ来ました。来ました。ちょっと今から入っていきたいと思います。こだわりめっちゃレビューします。すげー、うわこれはすごいわ。綺麗にアメニティもめっちゃ揃ってる。すごい。はい、ついに念願のキエロサウナ来ました。ここ入り口で、こっちが外気浴スペースになってる。ついに入ってきたいと思います。すごい。入ってすぐこっちに、うわーずらっと薪がある。個人的にここで飲める水じゃなくて麦茶が飲めるのがめっちゃいい。あとサンダルもレンタルできるし、このなんかサウナマットがめっちゃおしゃれなんよね。でこんな感じでポンチョもかけれて、ここ内気浴もできるスペースがあって、これがめちゃくちゃサウナ室の入り口で可愛いコンパクト。ちょっと緊張するんですけど、すいません、ダメな部分はカットしてください。もちろんです。キエロサウナのまずスタッフのナオコと言います。本日ご来場いただきありがとうございます。キエロサウナ楽しんでいただく前に、ここのサウナについてご紹介させていただくんですけれども、キエロサウナのキエロっていうのがフィンランド語でスズランという意味ありまして、フィンランドの栗の花と、ここアカンチョウの蝶の花もスズランっていうところで、このキエロサウナって名付けております。でキエロサウナの方がフィンランド式サウナ導入しておりまして、室温がだいたい70度から80度くらい保ちながら、ロウリュの熱で暑さ、蒸気感じてくるサウナになっております。でちょっとサウナ室の方に目を向けると、また後で見ていただきたいんですが、サウナストーブございまして、そちらがフィンランド製のナルビ社のものを入れております。でそちらの方が日本であんまり置いてるところ見なくって、わかる、ちょっと調べてみた限りでは、長野県のにあるザ・サウナさんの最近できたビーチっていうところとか、で京都にある森の、あちょっとすいません名前が飛んだんですけど、そこの貸切サウナさんにもちょっと置いてるくらいで、あんまりちょっと見ないような珍しいものになります。でこちらのストーブもちょっとフィンランドから直接輸入したものになっております。で本日白樺のアロマ入れておりますので、また後でお楽しみください。で最後になるんですけれど、ちょっとすぐに、サウナ室の中にこうやってちっちゃな椅子を入れておりまして、なんだろう、結構サウナ室の方が天井が高くなってて、まあ、蒸気がちょっと感じにくいとか感じになりましたら、こちら置いてちょっと3段目にして座っていただくようになります。ちょっとここ手作りでして、ビスが若干出てるのでやけどにつながるので、あるので新しいの使ってありがとうございます。ください。はい。